はい、皆さんこんにちは。坂木敦史でございます。1時32分ですかね。11月14日の火曜日でございまして、今が一番よく日が当たるんですね。今から3時頃までが一番日が当たる、なんでちょっとですね、キラキラとしておりますけど、髪の毛大丈夫かな日経平均はプラス202ですね。今1時半をちょっと回ったところですけども、32,790 と、まあまあ堅調ですね。ドル円、今日152を除いたそうですけども、私が見ている画面では151.732ということですね。香港動かず。原油堅調ですね、78.52。金、まあこんなもんですかね、1949ということです。ドルウォンが押されてますね、1326と。まあまあですね、今日は朝から押されっぱなしですかね、基本的には。はい、行きましょう。そのウォンの北の国でございまして、北朝鮮です。すいません。ちょっとね、この皆さんがご覧いただいている画面、多分ね、荒くなってます。このですね、私が使っている、なんていうか、動画の編集ソフトがですね、調子悪いもんでして、いつもの精度でやりますとエラーばっかりになるんですね。それでちょっと荒い方に変えていますんで、別に皆さん私の顔が見たくて、このチャンネルに来てるわけではないと思うんで、どうかご容赦ください。はい、音は多分大丈夫だと思いますんで。何か、おかしいでということがあればですね、めったに私コメント見ませんのでね、できれば私のブログのですね、問い合わせとかそっちの方でお知らせをいただけると助かります。行きましょう。本題を続けます。産経新聞でございまして、11月14日、今日か、ですね、の12時ですから、今から1時間半ぐらい前に出た、記事でございまして、北朝鮮は自滅へ向かっている。留国大教授李相哲氏、神戸正論講和会商法ということで、ちょっとね、読ませていただきます。最初紹介飛ばしました。本部ですね。北朝鮮は食料エネルギー不足にあえいでいるが、最大の危機は金正恩氏の指導力、権威が失墜しつつあるということだ。経済政策などやろうとしていることがことごとく失敗している。唯一成果を出しているように見えるのが核開発。ジョンウン氏が自分の権威を保ち権力を維持するには核に頼るしかない。核さえ持っていれば米大統領といえども話そうと寄ってくるし、周辺国も北を軽く扱うことができない。核は命の綱だから絶対に放棄しないだろうと。加えてジョンウン氏は健康問題を抱えている。このところ彼は周期的にどこかに雲隠れしているが、韓国で北朝鮮の元高官に聞いたところ、間違いなく健康上の問題だと答えた。ただでさえ権威が失墜している中、健康問題も抱える彼には核武装を急ぐしか方策はないのだ。あのおデブちゃんね、あれが健康体とは思いませんね。成人病の3つや4つや5つや6つぐらい絶対持ってますね。多分20歩も歩いたらへいへい言うてると思いますよあの体型ですからね。で多分運動もそんなにしていないでしょ。一方、日本政府にとって最重要課題は拉致問題だが、未だに一歩も進んでないのが現状。日本側が金を出せば考えてみようかとなるだろうが、これは国際制裁のもとできない。大義名分を他に作って金を払う方法も考えられるが、今はそれができる状況ではないと。今日本ができるのは北のアキレス腱である人権問題を攻めることだ。これまで国際社会が拉致問題を持ち出すなという態度だった。じゃあそればかりが核問題交渉がしにくくなるから拉致問題を持ち出すなという態度だった。しかしジョンウン氏を核で攻めることに意味がないのはもう世界が認識しているだろう。そんな中、米国のバイデン大統領が人権を中心に据えた外交を掲げており、今が日本にとってはチャンスだ。人権問題には北に生活している2400万近くの住民の人権と
拉致問題があるが、人権侵害の象徴である拉致問題に関しては日本が北を攻める権利があるし、理屈も立つ。表向きには強い言葉で攻め、水面下で話し合えばいいと、まあ、なかなかね、合理的なご提案でございます。ただね、北はですね、人権問題というかこの拉致問題を解決する気はさらさらないようなんですよ。ただですね、そのお金は欲しいわけですね。まあだからお金あげるでをちらつかせてですね、攻めていくしかないんですけど、そううまくいくでしょうかね。岸田政権、北と接触したそうですけど、その後進展があるとは思いません。心理戦というのもある。これも北の元高官に聞いた話だが、拉致問題があるということを北の普通の人は知らないという。だから例えば韓国の人がやっているように、北に風船でビラを撒くといった原始的な方法でもいいし、外国にある北の在外公館にビラを入れてもいい。ビラには拉致被害者に関する情報や、一人でも連れ出せば報酬を払うといったことも基礎。北のエリート層が問題を認識し、騒ぎ出す者も出るかもしれない。ジョン氏も放っておいたら危ないと重い腰を上げる可能性がある。とにかく何か過激なことをしないとこの問題は解決しないだろうと。まあ、北朝鮮の西側ですね、黄海の上を飛行機飛びながらビラを撒くっていうのも一つの手かもしれませんね。風というのは大体こう西から東に吹きますから、西側を飛んでですね、ビラを撒けばですね、北の住民の元に届くという可能性は十分にあります。まあ、やるべきでしょうね。まあ、そんなことを、まあ、岸さんがやるとは思いませんけど、まあ、やるべきでしょうね。どう言いましょうね。風船でもいいですよ。領海外からですね、風船を飛ばして、12海里ですから領海は、その外側で、その船からですね、風船を飛ばすというのはできると思います。やればいいんですよ。そういうことしないと進展しません。今北はどこに向かっているのか、一言で言うと間違いなく自滅へと向かっている。もうね、私の予想では2年前に自滅してるはずなんですけど、全くその気配がないですね。というかもう人々にですね、こう金正恩政権を打ち倒そうという気力がないんでしょうね。でお父ちゃんの正恩の時代はクーデターの計画がいくつかあったんですけども、そのことごとく失敗をしました。なんでですね、この正恩君に対しても軍がですね歯向かうといった兆候が全然こう読み取れませんね。日本でこうやっていろんな記事を読んでる限りは。でもですね、政権は間違いなくですね、うまくいってません。米国は注意深く見ていることだろう。核とか潜水艦とか使い物にならない戦闘機とかにどんどん金を使わせて、北の崩壊を早めさせようとしているのかもしれない。これで終わってます。北ね、いつも申し上げるんですけども、いやもう成り立っていないんですよ。でそのうち崩壊するんですよ。問題はね、北が崩壊した後どういう、そう政権が成立するのかということをですね、受け皿全くないんですよ。で南が入っていってですね、支配するということに関しては多分中国とロシアがですね承知しないと思うんですね。で私はアメリカと中国は密かに握ってですね、中国が入っていってですね、とりあえず安定がさせたらええやんと思っているんですけどもですね、中国もすごいお荷物なんですね。北って資源全くないですからね。あの鉱物資源があるあると言ってるんですけど、あったらあるんやったら掘って売ったらええやないかと思うんですよね。多分ほとんどもうないんですよ。だからですね、美味しくないんですよ北というのは。どこの国にとっても飢えた2000万人前後の人がいるだけなんですね。いやークソめんどくさい連中ですよほんま。だから、自滅は自滅するんでしょうけども、あるいはもう今もほぼほぼ機能していないんですけども、この後ですね、どうなるのかということですね。あのブーちゃんは多分あと10年も生きない、10年も機能しないんちゃいますかね、あの体型では。はい、
あ、まあ、ということでですね、この産経新聞のアドレスをとりあえずですね貼っておきますんで、確認をされたい方は行ってみてください。北朝鮮は自滅に向かっているということだそうでございます。はい、皆さんどうもありがとうございました。